フッチンの部屋。フッチンの部屋へようこそ。フッチンです。今回購入した商品はこちら、魂ネーションさんのタイニーセッションシリーズからマクロスプラスの可動フィギュアです。商品自体は2024年8月に発売したとのことで、約1年前の品なんですが、商品の可愛らしさと懐かしさ、お求めやすい価格だったのでつい購入してしまいました。それではこちらの商品開封とともに作品について少し触れていきたいと思います。よろしければ最後までお付き合いください。作品をご存じない方に少しご説明しますと、マクロスプラスは1994年から95年にかけて全4巻からなるオリジナルビデオアニメで展開された作品です。後に OVA 版を再編集、新作カットを追加した劇場版マクロスプラスムービーエディションがマクロス7と同時上映されました。超時空要塞マクロスの時代から約30年後、西暦2040年を舞台に、幼い頃からの親友だったイサム、ガルド、ミュンの3人がある出来事をきっかけに疎遠となる。時は流れ7年後、イサム・ガルドは次期主力可変戦闘機のテストパイロット、ミュンはバーチャルアイドルのプロデューサーとして故郷の惑星エデンで再会。イサム・ガルドは次期可変戦闘機コンペティション採用とミュンをめぐり対立を深めていく。果たして YF19、YF21 どちらに軍配は上がるのか。そして今後の3人の関係はいかに。それではパッケージ開けていきたいと思います。こちらはイサムがテストパイロットをする次期主力可変戦闘機候補の YF19 です。ライバルのガルドがテストパイロットをする機体 YF21 も発売していたら購入したかったんですが、このシリーズでの販売はありませんでした。マクロスもタイトル作品が多く歴史が長いですよね。前作超時空要塞マクロスは有名なので、タイトルや一部キャラクターは存じ上げているのですが、通ってこなかったんですよね。自分なりに分析してみると、日曜日の午後2時からテレビ放映していたとのことで、当時私は小学生で我が家にテレビが1台しかなく、父が独占していたり外に遊びに行ったりしていたので、作品を知らないまま時が過ぎていったんだと思います。マクロスプラスについてはテレビコマーシャルで知り、映像がとにかく綺麗なこと、キャラクターデザインや作中の歌や曲も好みだったので、過去作を知らなくても視聴したいと思わせる魅力があったんだと思います。幸いこの時にはビデオデッキもあったので OVA をビデオレンタルで視聴し、劇場にも足を運びました。劇場版には20分程度の新作カットが追加されていて、後に伝説の5秒と名付けられる名シーンもあります。作品をご覧になった皆さんはご存知の方も多いかと思いますが、あのシーンにこんなネーミングがついていることを今回初めて知りました。何でも通常のアニメではありえない枚数の作画を5秒間に費やしているんだとか。30年経過して今でも脳裏に残っています。これから視聴される方には必見の名シーンです。想像していたより軽いですね。小さいのに細部まで作り込まれています。差し替えパーツとミュンのミニフィギュアが付属していました。作中でもこのポーズしていましたね。もしガルドの YF21 が販売されるんだったら誰のフィギュアが付属されるのか。シリーズの他フィギュアも女性キャラが多いので、ルーシーか、まさか例外的にヤンか。ビニール内に台座とシールが封入されています。説明書によると最初にシールを貼る工程になっていたので、機体にシールを貼ってみます。シール貼り終わりました。シールを貼った箇所はこちら。残ったミュンのシールはおまけなのかな。説明書の拝読もですが、シール貼りも老眼なので厳しいです。まずはファイター形態。
台座を使用してミニフィギュアを添えてみます。台座に支柱を差し込みます。ミニフィギュアにフィギュアスタンドを差し込み、台座にセット。機体にガンボットを差し込み、機体を支柱に差し込んで完成。次はガオーク形態にしてみます。マクロスといえばガオーク形態も特徴ですね。作品をご存じないとガオークって何と思われる方もいらっしゃると思うので、3大要素について少しお話しします。かくいう私もこの動画制作をきっかけに公式設定されていることを知りました。マクロス作品には3大要素と呼ばれるものがストーリーに含まれているそうです。マクロスクラスで見るマクロス3大要素。歌。シャロンの歌により聴く者は魅了され、一種の催眠状態となる。時には操られてしまうことも。可変戦闘機。戦闘機形態から人型ロボット形態への変形する中間形態。三角関係。シリーズ各作品でも男女比に違いはあるものの、パイロットとヒロイン間で三角関係が築かれるストーリーとなっています。まずはガンポットを取り外します。尾翼を畳み、両足を曲げます。ロックしている部分もあり、無理に変形させようとすると折れてしまいそうなので慎重にいきます。背骨フレームのロックを外し、下半身を下ろします。右腕シールドのロックを外して両腕を開きます。背骨フレームを腰部の突起が当たるところまで戻し、胸部をかぶせます。ガンポットを手に持たせました。台座がなくても自立しますね。コックピットの窓を取り外します。コックピットスタンドを座面に取り付けてミニフィギュアを差し込みます。ガオーク形態完成。最後にバトロイド形態に変形させてみます。説明書ではガンポットを手に持たせたまま変形しているんですが、変形に邪魔な気がしたので一旦外します。セイターを外します。胸部を上に開きます。主翼のロックを外し側面に下ろします。機首の下部を開いて折りたたみ、背骨フレームの凸部をはめ込んでから胸部をかぶせます。膝先を伸ばして機体をまっすぐに起こします。中央アームを折りたたみ、腰と胴体にあるロック用の凸部に差し込みます。膝下を縮めます。外したガンポットを手に差し込みます。頭部と背部カバーを取り付けます。バトロイド形態も自立できました。手首のパーツを交換して手のひらにミニフィギュアを乗せることもできます。バトロイド形態完成。いかがだったでしょうか。完全変形ではないものの、小さいながら3段変形できるのはすごいですね。お求めやすい価格の上、コンパクトなので狭いスペースでも飾れますし、そして何より可愛らしいので、タイニーセッションシリーズコレクションしてみるのもいいかもしれません。機体の箇所によっては破損しやすいので、変形して遊ぶ際には注意してください。作品も久しぶりに拝見してよりストーリーを深く理解できましたし、記憶が薄れていたシーンが蘇ってきて懐かしかったです。あくまで個人的感想ですが、劇場版の方が OVA 版より見やすく感じました。それでも劇場版でカットされているシーンもあるので OVA 版の視聴もおすすめです。当時サウンドトラックを持っていましたが手放してしまったので、今回を機にダウンロード購入しました。編集作業時などで拝聴したいと思います。最後に本動画が当該フィギュア購入の参考に、またマクロスプラス視聴のきっかけになれば嬉しく思います。それでは次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。